戦弓の修繕をいたしましょうか。恐れながら素材が足りないようです、お侍様。またいつでもお越しください。弓の手入れをいたしましょう。もうこの武器にも負けません。また頼むぞ。猛虎の大将を倒して終わる。太刀についての御用があればお役に立ちましょう。酒井様、十分な素材をお持ちください。昨日はどこ行ってた？またいつでもお越しください。必ず対馬から鎧を整えてもよろしいでしょうか。素材を十分にお持ちでないようですね。
ンド様は百姓か。太刀の切れ味を鮮やかにいたしましょう。酒井様。礼を言う。その太刀が錆を知りませんぞ。金、材木、布を扱います。お目が効きますね。あなたのご武運を願ってますよ。太刀を鍛えて差し上げましょうか。酒井様、十分な素材をお持ちください。鉄すら切れるでしょう。それで我らも安全だ。何ここ。ご入り用でしょうか。志村様が正しかったのは、ロード様を悪く言うな。お侍でもある。分かったかも。クロード様の正体は地頭様。
いかがです？鎧は見つかりましたか？猛虎の手に渡ることは二度とない。師匠の仇は取ったぞ。これで師匠の鎧をめぐって傷つく者は現れないのですね。ですがあと一度だけでも教えを受けたかった。お主が教えればよい。そうですね。わしも弟子を取り、師匠の技が後の世まで受け継がれるようにいたします。叔父上が見たら何と。